皆さんこんにちは。今回は箱根にある天星園さんに遊びに来ました。広大な敷地に様々なリラクゼーション施設があるホテルです。コメちゃんのお家です。こういうサービスがあるのは嬉しいよね。ありがたいよね。今日はコメちゃんです。コメちゃんこんな狭いところになっちゃって申し訳ないな。コメちゃん可愛いね。天星園の夕食です。もうめちゃめちゃ広いです。もうテーマパークみたいなやつ。シューアイスもあるし、うん、はい、天星園の夕食にやってまいりました。まずはデザートコーナーです。入り口入ってすぐデザートコーナーが広がってましたね。こういったケーキも一口サイズになっているのがとっても嬉しいですよね。いろんな種類がいっぱい食べることができます。こちらはおはぎです。入ってからずっとデザートコーナーがずらっと続いてますね。お寿司のコーナーですね。お寿司とかお魚、お刺身、そういうのがいっぱいありましたね。減ったら減ったですぐ足されている感じがします。でこういう揚げパンとかもあって楽しいですよね。ケイちゃんもすぐ取っていました。パンのコーナーもいろいろありましたよ。素材がこだわってる感じがして美味しそうでした。ライブキッチンでは子牛 の骨付き肉を焼いてました。天星園オリジナルホテルカレーですね。何もありましたよ。エビフライが大量にドーンとあってインパクトありましたね。こちらは鶏肉のちまきです。そして嬉しい味噌汁ですね。具材も取り放題でした。もう一つライブキッチンでは天ぷらを提供していましたね。揚げたてでとても美味しそうです。おかずコーナーでは鶏つくね、ごぼうの篠田巻きシューマイですね。せいろで美味しそうです。そしてみんな大好き酢豚です。こちらのシャンパンタワーみたいになっているのがお蕎麦ですね。お蕎麦の器がいっぱいあります。お隣にはかき揚げ、ネギが取り放題です。ネギ好きにはたまらないですね。そしてみんな大好きハンバーグ、あまり海鮮が見当たらない海鮮塩焼きそば、こういうクラムチャウダー、パイ包み焼き、ミックスピザなんかもありましたよ。ポテトとフィッシュフライも揚げたてです。こちらはタビちゃんの2人が大好きな湘南ゴールドです。見てくださいこのイチゴ、すごい量ですよね。でパイナップルとライチもありましたね。美味しそうです。冷製のサラダもいっぱいありましたね。多品目が一気に取れるので嬉しいです。チーズと生ハムが山盛りでありましたけど、もうすごい人気で一気に取られていましたね。ミル貝の塩オイル漬けとかね、普段食べないような料理がいっぱい並んでてね、嬉しいですよね。こういうのついつい取っちゃいますね。こんな感じでメニューの数がとてもすごかったです。いただきます。いただきます。まだまだ全然取れてないね。ちょっとずつ食べていきましょう。いただきます。おいしいわ。天ぷら、天ぷらおいしいよね。揚げたてでさ、うん、味噌汁うまいわ。夕食は90分の入れ替え制です。焼きそばと、うん、あったかいそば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 エビフライと、うん、天ぷら。食べたいのはちょっとだけ食べる、うん、おかわりしました。イエーイ。ケイちゃんはもうデザートタイムです。デザートです。お刺身タワー。食べるの見てくる。なんか見た。どうですか。お味噌見に来れるのはいいね。美味しかった。天星園は入り口の前に大きな橋がありワクワクします。露天風呂は綺麗で景色も最高です。サウナもありますよ。すごいじゃん滝ね。あの締めの音がすごくない。なんか中庭も気合が入った作りでとても素晴らしい庭です。滝も2つありすぐ近くまで行くことができます。池には大量のアヒルや鯉が泳いでいます。餌やりコーナーもありますよ。足湯があるのね、うん、ね、行けそうだよね。ちょこっと咲いてる。すごい。ってないっすか。うん、幸せにする。薄すぎる。彼女何も書いてないみたいな。いや、薄すぎる。薄すぎる。レディゴー。ホテルの中庭の中に玉蓮神社という神社がありました。ホテルの中に神社があるのは初めてでびっくりしました。怖いわ。また会話してください。目標を掲げて毎日頑張ります。うん、うん、いいじゃん。太っちゃったんで痩せます。いいじゃん。しっかり準備も行きます。うん、こっちはいけないんだね。こっちはいけない。浴衣コーナーですね。5種類6種類ぐらいあるね。
あ、本日のお部屋です。1人1万7000円のお部屋です。はい、こんな感じで洋室ですね。ベッドが2つあって、もうすごいシンプルな感じですね。シンプルのお部屋です。シンプルです。おはようございます。おはよう。朝6時40分です。早起きしました。ピンクのお洋服かわいい。ピンクいいね。ね、うん。こちらの席は滝が見えるんですよ。いい席だよね。これが食べたかったのよ。そうよね。うん、いいねいいね、美味しそう。はい、贅沢、もう欲張りの。いやー、魚卵だわ。気持ちいいね。ねえ、おめちゃん、気持ちいいね。ワンワンハウスで愛犬と一緒に旅行もできる天星園。朝の露天風呂は天気も良く最高に気持ちよかったです。天星だよ。いいところでしたね。よかったね。朝の露天風呂最高だったな。朝よかったね。めちゃめちゃよかった。うん、ごめんちゃん、ワンワンハウスだね。ワンワンハウスは寂しかったね。寂しかったね。